テレビ東京の人気旅番組ローカル路線バス乗り継ぎの旅がローカル路線バス乗り継ぎの旅、W となって帰ってきた。本シリーズでは番組史上初めて女性3人が出演者に抜擢。赤江玉緒48、三船美香40、桃色クローバー Z の高木レミ30が3泊4日の過酷なバスの旅に挑んだ。青山海太プロデューサーは、女性3人でやることで、行ったことがあるところも違った見え方になると思いました。と起用理由を明かした。7年から放送されているシリーズの視聴者層は50歳以上の男性が多い。長い目で見てバス旅面白いなとかこんな場所あるんだ。行ってみたいなって思ってもらえる若い世代を獲得できれば。と新シリーズへの期待を口にした。女性3人でも、番組のコンセプトやロケのスタイルは一切り替えない。移動は原則、路線バスで、バスがなければ徒歩。もちろん撮影交渉は出演者自身で行う。スタイルは変えていないという理解で問題ありません。と青山氏。今後は土曜スペシャル土曜午後6:30の枠で不定期で放送される。女性3人が体を張ってゴールを目指すがチンコ旅から目が離せない。